全然降りてこないんだ。まあいや、俺も行こう。あれ今日一緒に撮影するんじゃなかった？朝おはよう、ポックン。えれいか、腰とか痛いのか。まあいや、じゃああれ、元気な。まあいや、じゃあ俺がやるわ。飯作ったらほんだ言うわ。数百年ぶりに作ってやるわ。この貝原雄山が朝飯を作るだと。まあいい、あ、ついでに今洗濯も持ってきたで。乾いとるやつな。あ、いいや、これも、まあ、俺もやってくれ。寝とけ、ほいじゃ。はい、頼もしいな。よしよし、もういい、気持ちは分かった。よし、ありがとうありがとう。俺も父ちゃんの手伝ってくれるな。よし、行くぞ。よし、しっかり持って。はい、よいしょ。早く俺にと、俺とご飯食えんぞ。よしよしよし。お魚に餌、あとな、お魚もお腹が空いとるからね。メダカから肉食魚に変わってるんだけど、僕の。よし、着替えるぞ。よし、着替えるよ。よし、父ちゃんがじゃあ今からポックンのご飯作ってやるな。この貝原雄山がご飯を作ってやる。この私が自らご飯を作るんだぞ。朝飯だぞ。数百年ぶりだぞ。てか初めてじゃねえ、父ちゃんの朝飯。父ちゃん眠てえでな、あんまり喋れんぞ今日は。なあ、チンチンに熱いよ。熱い方が好きだ。いただきます。よし、
もうご飯できるよ。起きれるか。ああ、ポッくん一人になってるもんで、まあ来て来て来て。あと10分でご飯が炊けるで。ああ、待たせたな。あ、これかな。父ちゃん特製のな、目玉焼きだ。失敗したやん。つもりでひっくり返すときぶちゃってなっちゃったから、ちょっとぐらいいいやん、勘弁してくれよ。バレント、これごめん、失敗した。何これ、焦げすぎとるじゃん。目玉焼きカリカリにしたんだよ。焦げす焦げじゃない、俺の方が焦げとるよ。ほら、俺の方がちょっと焦げとるよ。これカリカリがいいんだよ、ベーコンは。僕はもう先に食べたらね。はい、じゃあいただきます。今日の一日の始まりだな。まああれだったらこれ食った後寝ればいいで。いただきます。目玉焼きどう？目玉焼きになっとるだろ。目玉じゃないよね、これ。焦げとるし、ね、チーズかなんか入れたの、まあ、いいや。これどう、これ目玉焼き。うん、違うよねこれ。まあ、いや、じゃあ食べて。はい、じゃあ朝の始まり。